はい、こんにちは。ビアソムリエバーテンダーイタルでございます。本日も無事営業が終了いたしました。というわけで今回はですね、またウイスキーのお話なんですけど、先日より山崎の蒸留所のお話、山崎ウイスキーのお話とですね、立て続けにアップをさせていただきましてですね、たくさんの方ご覧いただきまして本当にありがとうございます。今回も実はまた山崎のネタというかですね、先日もお話をしたように山崎55年の予約が受け付けられている真っ最中でですね、結構予約が殺到しているということなんですけど、さすがに私は予約はしません、すいません。今日はね、実は山崎の12年の話なんですけども、こちら山崎12年現行のですね、12年、先日の山崎蒸留所でも試飲はしましたし、当バーでもですね、こちらの方はですね、通常メニューでですね置いております。でですね、実はですね、まあこのタイミングでというかですね、タイトルにも書いてますように、山崎12年の旧ラベルをですね入手することに成功しましたというかですね、とある方からですねお譲りをいただきました。それがですね、こちら、これ箱入りでございます。ちょっと開けてみますね。こんな感じで山崎12年の旧ラベル、こちらですね、今回のこれね、山崎のピュアモルト12年、こちらの今の現行の方は山崎シングルモルトになってます。よく見ていただくとピュアモルトになってます。こちらですね、山崎12年っていうのは1984年に発売をされてるんですけど、それから2004年まではこのピュアモルトで表記をされていました。で、以降はシングルモルト表記に変わってるんですけど、こちらはですね、まあどちらも山崎の蒸留所で作られたもので、12年以上の熟成をされたものなんですけど、まあ以前はね、このピュアモルト、このピュアモルトですね、ピュアモルトっていう風な呼び方をされてたんですけど、このまあスコッチウイスキーに合わせてこのシングルモルトに表記をされたという風に聞いてます。今回のこの実はボトルがですね、750ミリリットル入りなんですね。現行品は700ということで50ミリ多かったんですね。で、まあ、山崎の内容表記は特急表示時代が 760ml で、1990年からその中盤まではこの750で、2000年代に入るとこの700になったということなんですね。というわけでこちらはですね、1990年の前半に瓶詰めされた山崎なんです。なので山崎12とですね同じ12なんですけど、これおそらくかなり違いがあるのかなということで、ちょっと飲み比べをしてみたいというふうに思います。それとこのラベルなんですけども、ここの部分を見ていただくと、これあの響きマークが入ってます。これ響きマーク、この時は響きあったんか。響きはあって、サントリーが響きマークをロゴとして使ってた時代が、あ、ということなんです。微妙にラベルが違う感じですね。というわけでですね、早速この12年の旧ラベルと新しい現行の12年をですね飲み比べてみたいというふうに思います。楽しみでございます。もちろんまだ未開封でございます。早速開けます。めっちゃ緊張する。開きました。では1990年前半の山崎12年の旧ラベル開封です。はい、こちらの山崎のテスティンググラスで。なんか緊張するわ。なんか気持ちええ音する。いや、それは関係ないな、それは関係ないな。現行モデル、現行の12年もですね。はい、というわけでこちらが旧ラベル、こちらが現行ラベル。まずお色の方、お色、まあ、そんな変わらんか。どうだ、気持ち濃いか。気持ち濃い、確かに確かに。カメラでは分からへんけど、こんな感じ。分からん、ちょっとカメラ分かりにくいですけども、ちょっと濃い。まずこれやっぱり現行モデルからいった方がいいな。現行モデルから。緊張してわ。甘いかな、ちょっと。はい、現行。ちょっと今あのウイスキーアドバイザーにちょっと、香りから。あー、全然違う、全然違う。現行12年の方をいただきます。12年旧ラベルいただきます。あ、違う。はい、めちゃくちゃまろやか。香りは、うん、意外とドライ、若干甘いかなって思ってんけど、ニュアンスとしては比べてな、こっちとニュアンスとしては干し草のようなドライさ、甘酸っぱいというかリンゴのような、めっちゃまろやか。明らかに現行品よりもシェリーが、せやな、だからそうなんや、ま、甘酸っぱい。例えるなら
リンゴ。いや、味はみたらし。みたらしな。みたらしの感じがする。かもしれん。まるでみたらし団子。不正感が高い。山崎蒸留所で、この間12年、18年、25と飲んだんですけども、これ25っぽくない？ 18 っぽさはないかも。どっちか言うと25に近い。25やな。みたらしとかメープルシロップとかそういう。ああ、ちょっと待って、今またフルーティー。とろみのある。みたらし団子のようでもあり、で今、あと残りがリンゴ、青リンゴ。青リンゴというか熟したリンゴ。なんならリンゴのキャラメリゼ。なんならの意味かわからない。やば。もう山崎に関しては、大概俺やばって言うてるけど、うん、ほんまにやばい。全く別物。全く別物やね。まあ、先日何の動画やったっけな、忘れたけど、ロイヤルの旧ラベルの15年のロイヤルを今よく飲んでるんですけども、まあ、それも原酒が有り余ってた時代の15年のロイヤルなのですごいうまいんですよ。でこれも1990年のこれ前半なので、まあ言うたらウイスキーの冬の時代か、冬の時代まで行ってないか、冬になりかけてるぐらい。まあ言ってもまあ原酒がまあ豊富にあった時代、ちょうどいっぱい作ってた頃のが残ってるぐらい なので同じ12年でも全くちゃいます。別物やね。全くちゃう。これ別のウイスキーやね。いやほんまによくバニラの香りとかリンゴとか言うけど、もうまっさにそれ熟したフルーツで、これがこんなんやったら55年は一体どうやねんっていう、ちょっとそれは思いを馳せてしまいますわ。この旧ラベルの12年で今、オークションとかで出てるのが大体2万から3万かな。2万円台後半から3万円台、3万ぐらいでお求めいただける。まあただなかなかそれに巡り合えるかどうか、あとはまあ保存状態のこともあるし、まあそれぐらいではお求めいただけます。今のところ55年の330万もいいんですけど、まあこういうのを求めればそれなりに楽しめるというか、もうめっちゃ楽しめると思う。これやば。うわあ、リンゴ、青リンゴ。開いてきた。ちょっと置いておくことを開いて、飲み進めるたびに味が変わっていくというか、変化をしていく感じ。1990年代のこういう言い過ぎっていうのはほんまにええんやなっていう実感できる一杯です。ただ、一つ思うのは、まとまってるのは意外と原稿の方うまくまとめ上げてあるな。ウッシーアドバイザー曰く、原稿モデルはまとまりがいい。これを旧モデル何口か飲んで、こっち戻るとさっぱりした感じするな。モルト好きにはこっちの方が旧モデル、旧あの旧ラベルな、モルト好きには旧ラベルの方が美味しい、けど全体的なバランスっていう意味では意外と原稿品バカにできない。こっちにも良さがあるっていうのは、まあ結局好みや、好みがね、シェリーがよく効いて、まあ、あのフルーティーで、の先ほどみたいにみたらし団子のようなその甘みが感じたいならこの旧ラベル。やっぱこれ飲んでやっぱさっぱりした感じやな。十分美味しいので、まあ、本当に全く同じこの山崎12なんですけども、別物やなこれ。同じ蒸留所でできたシングルモルトなんですけども、本当に別物なので、そこは好みに合わせてお求めいただければいいのかなというふうに。決してサントリーの回し物ではございませんが、そう思います。言うならストレートで飲むなら旧ラベル、ロック多少の加水で飲むなら原稿品の方が ただこれ加水でしたらどうなるかで、ね、多分ぼやけると思う。ちょっと加水しようか。では旧ラベルの方を加水で飲んでみます。水します。味わいがミステリーさが際立ってきた。俺は加水よりもストレートの方が美味しい。ちょっとだけ樽由来のえぐみが香りに出てるのと、ちょっとぼやけてるかな、これストレートやな。っていうことはオンザロック加水はあかんな。あかんっていうことはないけど、あかんっていうことは好みや。俺の好みはストレートやわ。ただここまでしっかり熟成したものはストレートの方がいいと思うということなんですね。旧ラベルできたらストレートで飲むのは私はいいかなというふうに思います。ぶっちゃけもうこれに関してはね、もう個人的に楽しみたいなというふうに思うんですけども、明日からね旧ラベルの山崎12年もですねご提供したいというふうに思います。現行ラベルと旧ラベル15、15の飲み比べセットというのをですねご提供を考えております。
ご興味のある方はバーかぐやへお越しくださいませ。はい、というわけで本日の動画は山崎12年の旧ラベルのですと、現行ラベルの飲み比べでございました。この動画が、参考になった方はグッドボタン、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。というわけでまた次の動画でお会いしましょう。ではまた。ちなみに飲み比べセットで3000円でご提供したいというふうに思います。ではまた。